落合が就任する可能性は丸々。あの栄光をもう一度、ファンは待っている。自身のチャンネルにて、聞き手から、落合さんが監督をする姿を見たい、という要望に対して本人は、それは白井さんがオーナー退いたからほぼないと答えた。落合さんが指揮する中日が好きだった。なんとなく分かっていても、もう一度落合さんのユニフォーム姿を見たいな。もう、落合しか今のチームを立て直せる人はいない。何してもいいから、監督になってくれ。要するに、今の中日は勝つ気がないってことや。彼だったら今の中日をどうするのか気になる。森重さんみたいな相棒がいれば、すぐに優勝できるんだろうな。今の若い子たちは落合についていけないと思う。でも、もしついていけた子には一流の道がある。リュークが荒木になって、岡林が打てる秀則の未来。嫌われた監督、就任。ドラドラ情報局は、中日の素晴らしい情報をお届けしているので、チャンネル登録、よろしくお願いします。